まもなく終点熊本に着きます。お出口は左側です。11番乗り場に着きます。乗り換えのご案内いたします。新幹線各駅に停まります。さくら411号鹿児島中央駅は14時59分。ホームを変わりました13番乗り場から発車します。在来線へ乗り換えのお客様は乗り換え改札口を通って在来線乗り場へお越しください。鹿児島線玉田方面普通列車途中駅は15時1分5番乗り場。九州横断特急3号八代方面人吉駅は14時56分0番へ乗り場。天草三角線普通列車三角駅は14時46分3番乗り場。大津線普通列車水天地方面2号駅は14時52分0番 B 乗り場から発車します。今日も九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。電車とホームの間に隙間がございます。お子様連れのお客様は手をつないでお降りください。お忘れ物なさいませんよう今一度お確かめください。